クリスマスローズ。寒い冬でも可愛らしい花を咲かせてくれる人気の花です。寒さに耐える冬の花、強さとともにその存在感を感じます。花言葉は追憶、慰め、私を忘れないで。思いを静かに秘めながら、ひそやかにその花を開かせます。開花期は10月から4月。成長が非常に早いので、植え替えをする場合は一回りではなく二回り大きめの鉢を用意します。土は専用のものも売られていますが、小粒の赤玉土4、腐葉土3、小粒の軽石3の割合で混ぜたものを使います。とにかく土は水はけを良くすることがポイントです。庭植えの場合にも川砂を混ぜるなどして工夫しましょう。乾燥に強いので、水やりは土が乾いてから。土が湿っているときは水を控えます。ただ、夏の暑い時期には乾燥しすぎることがありますから、その場合には足元に腐葉土を置いてあげましょう。また、この時期は害虫が発生しやすくなります。水やりの際に葉っぱの裏側まで水をかけ、虫を流し落とすようにすると良いでしょう。冬の花の女王と言われるクリスマスローズ。それだけにポイントは夏の管理です。とにかく風通しをよく、半日陰もしくは日陰で管理しましょう。少女の涙が落ちた場所に咲いたのがこの花。少女はこの花を誕生のお祝いにイエス・キリストに捧げたそうです。ヨーロッパで古くから愛されてきたクリスマスローズ。今度はあなたのお庭に咲かせてみませんか？